私は青井彩乃、42歳。フルタイムの会社員。2歳上の夫ヒロとは結婚が遅かったのもあって、お互いの同意のもとに子供を作っていない。そんな私たちだが、結婚してから一つだけルールを設けている。お、もうちょっとしたら給料日だな。そういえばそうだね。今月もよろしくね。わかってるって。ちゃんと給与口座からの自動送金にしてるから。彩乃もそうだろ。まあね、その方が楽だし。はは、違いない。ルールというのは、お互いに毎月決まった金額を夫婦の共有口座に積み立てること。にしても、彩乃はほんとしっかりしてるよな。あのね、何度も説明してるよね。老後はたくさんお金がかかるの。もう耳たこだって。私たち、将来は子供に頼れないんだから、今のうちからしっかり貯めておかないと。このご時世、老後のお金はどれだけあっても十分ってことはないはず。だというのに。やった !SSR をゲット!はぁ、どうもヒロってお金に対する考えが甘いような気がするんだよね。そんなある日。いやよね。人生100年時代なんて、私そんな長生きしたくないわ。私もほどほどでいいかな。老後は2000万円も必要って言うじゃない。そんな大金準備できるわけねっての。2000万、そういう話もあったね。彩乃の家はちゃんと貯金してる？まあ、それなりに。そういえば、あのお金って今どのくらい貯まってるんだろう。就業後、早速口座残高を確認してみたところ。な、どういうこと？残高がたったこれだけ？少なすぎない？ずっと自動送金にして残高確認していなかったから気づかなかった。ヒロの名義でこれまでに何度もお金が引き落とされてる。その夜、帰宅した夫を捕まえてすぐに問い詰めた。ちょっとヒロ、これはどういうこと？勝手にお金を引き出して私のことを騙してたの？違うんだ。別に彩乃のことを騙そうとかじゃなくて、後でちゃんと穴埋めするつもりだったんだ。引き出したお金、何に使ったの？それは、ちゃんと答えて。知り合いに貸した。知り合いって誰よ？名前は？美穂。え？美穂？って誰？元カノ。俺が若い頃に付き合ってた。はぁ？元カノ？二人で頑張って貯めたお金を元カノに貸したの？信じられない。その後、ヒロが白状したことによると、美穂というのはヒロが20代の頃に結婚を誓い合っていた女だったらしい。けれど、ヒロの母親、つまり私にとっては義母が彼女との結婚に猛反対したのだという。俺たち本気なんだ。私もです。ヒロ君のこと愛していて。こんなこと言いたくないけどさ、美穂さんって高卒でしょ？悪いけど、息子との結婚は認められないわね。そんな、確かに私は大学に行ってませんけど。でも、そうだよ。学歴が何だって言うんだ。今時高卒じゃ、ろくな働き口なんかないわよ。将来お金で苦労するのが目に見えてる。大事な一人息子を、そんな相手とは結婚させられない。なんだよ、それ。義母に大反対されたことで、しぶしぶ二人は別れた。その後、それぞれ別々の相手と結婚したが、それからも連絡だけはたまに取り合っていたらしい。そもそも、そこまで真剣に結婚を考えていた人と連絡を取り合っていたなら、結婚前にちゃんと話をしておいてほしかったわ。ごめん。それで、その美穂さんにはいくら貸したの？4年前から何度か貸していて、合計すると500万ぐらい。は？ 500 万？呆れて物も言えない。何のためにそんな大金を貸したのよ。ももか、美穂の娘の学費、私立校の受験料とか大学の費用で。いやいや、そのお金をなんでヒロが払わなきゃいけないのよ。その美穂さんの旦那さんは何をしてる人なの？いや、あいつは4年前に離婚して今はシングルなんだよ。旦那の不倫が原因で離婚したらしいんだけど、元旦那がひどいやつで養育費も払ってくれないらしいんだ。だからってなんで娘さんの学費をヒロが貸さなきゃいけないのよ。あいつ他に頼れる人がいなくて、どうしても生活が厳しいって相談されたんだ。困っているのを見て見ぬふりできなくて。それで、だからって私に一言の相談もなく貸したっていうの？ねえ、まさかとは思うけど、そのももかって子、実はヒロの子供だってことはないわよね。いや、それは絶対にない。俺と別れた後に元旦那との間にできた子供だから。言っとくけど、あいつと別れたのはもうずっと前だし、今は何でもないから。連絡を取り合うだけのただの友達だから。それにお金もきちんと返済してもらう約束になってるから。その500万円だけど、当然借用証書は交わしてるんだよね。いや、口約束だけど。は？口約束だけでそんな大金を貸したの？バカじゃないの？どうして自分の老後資金からよその子の学費払ってあげなくちゃいけないのよ。ねえ、その美穂さんを呼び出して私にも会わせて。え？ちゃんと借用証書を作って返済計画を聞かせてもらう。それができないなら今すぐお金を返してもらって。わかったよ。それから数日後、美穂さんたちを我が家へ呼び出した。ご挨拶が遅れてすみません。森川美穂です。娘の桃香です。本来なら彩乃さんにもきちんとお話ししないといけないのは分かっていました。申し訳ありません。私、おじさんのお金で今、大学に通えているんです。そのことにはとても感謝してます。二人とも思ったよりいい人。これじゃ怒るに怒れないよ。
元カノの美穂さんも娘の桃香さんも話した感じでは悪い印象がなかった。借りたお金を桃香さんの学費として使っているというのも事実だった。そこできちんと契約書を交わし、毎月決まった額の返済を約束してもらった。私に黙ってお金を貸してたヒロのことは許せないけど、少なくともこの娘さんに罪はないし、美穂さんがちゃんと返してくれるならいいのかな。奥さんが許してくれてよかった。おじさん、私頑張って大学で勉強するから。はは、桃香ちゃんは相変わらず勉強熱心だな。でもなんだろう、すごくモヤモヤする。それから半年、貸したお金は毎月約束通りの金額がきちんと返済されている。ヒロもしっかり反省してくれたし、今通帳の管理は私がやってる。このまま夫を許してあげてもいいのかな。そんなある日、うちに一人でいたところ、予想外のお客さんがやってきた。はい。え、桃香ちゃんだったよね。急にどうしたの？私、綾乃さんにどうしても謝らないといけないことがあって。どういうこと？うちのお母さんが、ごめんなさい。ちょ、頭を上げてよ。その、私、見ちゃったんです。見たって何を？ちゃんと説明して。お母さんと、おじさんが。詳しい話を聞いた私は、そこでついに怒りが爆発した。嘘、それ、本当なの？許せない。どれだけ私のことを裏切れば気が済むの？もう限界。数日後、私は再び彼女たちを呼び出した。話があるっていうことで来たんですが、お約束通りお金はきちんとお返ししてますよね。そうだよ。一体何の用なんだ？そうね。それじゃあ早速進めさせてもらうね。とりあえず、ヒロにはこれね。離婚届。私の分は記入は済ませておいたから、書いたら役所に出しておいて。おい、なんだよそれ。いきなり離婚なんて意味わかんないぞ。本当にわからないの？は？桃香ちゃん、お願い。わかりました。ちょっと、どういうことよ桃香。私、偶然見ちゃったの。綾乃さんを裏切ってるお母さんとおじさんの姿を。それがどうしても許せなくて。それで話は全部桃香ちゃんに聞いたから。それに他にも証拠が出てきたしね。なんだよ証拠って。桃香ちゃんの話を聞いた私はヒロの私物を確認した。すると過去のスケジュール帳にハートマークが書かれているのを発見した。この日に不倫してたってことよね。しかも一番古いのは4年も前。私のことずっと裏切ってたんだ。何がただの友達よ。今でもそういう関係なんじゃない。ぐるん。お母さんってほんと最低だよね。不倫してお父さんから捨てられたくせに、また既婚者に手を出して。こんなの許せないよ。え？美穂が離婚した原因は元旦那の不倫だったんだよな。違います。おじさんも知らなかったんですか？お父さんはしっかりした人でした。でも、お母さんが何人もの男の人と浮気をして、愛想を尽かされたんです。そうだったのか？お父さんが私のためにって払ってくれたお金も、お母さんは使い込んでしまって。実家からも縁を切られているお母さんがお金に困っていることは知ってました。だからおじさんを頼ったんだと思います。私も最初はおじさんが私への善意でお金を貸してくれたんだと思っていたんです。でもおじさんともそういう関係があって、綾乃さんを裏切っていたなんて。違うのよ。私はあなたのために。こんな汚いお金で大学なんて行きたくなかった。お母さんの顔なんてもう見たくないの。言っとくけど俺は悪くないぞ。美穂の方から誘ってきたんだ。何よ、私が悪いって言うの？事実だろうが。どっちだろうと私はもう二人とも許すつもりないよ。覚悟してよね。お金だけはきちんと払ってもらうから。いや、そんな。その後私はヒロと離婚した。ヒロからは無断で引き出したお金を全額返金してもらった上で、二人にはそれぞれ不倫の慰謝料を請求し払わせた。そして現在お金がなくなったヒロと美穂は二人で一緒にボロアパート暮らしをしているそうだ。こんなことになったのはお前のせいだ。お前に貸したお金はちゃんと返してもらうからな。こんな状況でお金なんて返せるはずないでしょ。ないお金をめぐっていつも口論しているらしい。ちなみに離婚の報告を私から義母にした時に、え？ヒロが昔のあの女と縁を切っていなかったの？そうだったんです。結婚の挨拶に来た時に、この女と一緒にいたら将来不幸になると感じたのよね。だからそれっぽい理由をつけて別れさせたのに。そうだったんですね。確かにヒロから話を聞いた時におかしいと思ったんです。私との結婚をすんなり認めてくれた優しいお母さんが学歴を理由に断ったなんて。そうね、学歴云々は適当に言ったことよ。上っ面だけはいい。あの女に危険な匂いがしたのよ。離れさせないと息子が不幸になるってね。綾乃さんっていうしっかり者の女性と結婚してくれたから安心してたのに。ほんとごめんなさい。いえいえ、お母さんには今までほんとよくしてもらったので謝らないでください。そうね、私たちもあのバカ息子とはもう縁を切るわ。綾乃さんは幸せになってね。はい。まあ今こういう状況になったのもヒロの自業自得よね。今のうちにヒロと別れられてよかった。そして現在桃香ちゃんはおじいちゃん家のお世話になっているらしい。彼女とは今でもたまに連絡を取り合っている。
本当、綾乃さんにはご迷惑をかけたのに、学費まで援助していただき、ありがとうございます。そのお金はしっかり綾乃さんに返しますね。いやいや、いいのよ。その気持ちだけで十分よ。慰謝料っていう臨時収入もあったしね。子供がいない私にとっては、ももかちゃんは娘みたいに可愛い存在なんだから、困ったことがあったら何でも言ってね。ありがとうございます。それより今日は私のおごりだから遠慮しないでね。わ、すみません。ごちそうになります。こうして私には娘のような存在ができた。その点だけはヒロとの結婚生活で感謝していいことなのかもしれない。